をしたければ隕石でも持ってくる以外に方法はない。そう、じゃあそうするわ。もう3億年ほど眠ってれば。ちょっと誰よ B 級の雑魚なんて連れてきたの。不愉快、消えて。なんだこの生意気な迷子。それは S 級2の竜巻ですね。それって何よ。超自然的な攻撃で怪人を倒す、俗に言うエスパーです。ああ、ちょっと無視する気？知らないわよ。こっちは急に呼び戻されて2時間も待たされてるのよ。もういい、私が一人で片付けるわよ。待て、俺も行く。聞こえなかったの？もういいって言ってるでしょ。砲弾お返しするわ。そこにいいブロックがあるのよ。邪魔だからどっか行ってて。負けたなんという強力な力だ。お、出れた。ちょっとなんで B 級のあんたが宇宙船から出てくるのよ。先生、地球が滅亡していた可能性があります。無視？いや、ちょっと待ちなさい。どうやったか知らないけど単独で乗り込んでたの？ B 級の分際で出しゃばるんじゃないわよ。おいクソガキ、いいぞ。許せない、ガキだなんて。私はあんたより年上。お主は教会を代表するヒーローなんじゃろう。まあいいわ。私一人いれば十分だったんだから。おい、お前なんで海パンなんか履いてんだ。関係ないだろ。ったく、これもういい、あげる。やっぱりお酒って苦手。ガキなんだから酒なんか飲んじゃダメに決まってんだろ。ガキはオレンジジュースでも飲んどけって。おそらくプライドを傷つけられたと感じた竜巻はあの後無理やりに苦手な酒を飲んで。彼女相当酔ってるみたいだね。それにしても竜巻ちゃん、なんでこんなになるまでお酒飲んだんだろう。